まあ明日トリミング行こうね。暑くなるとまたねアトピー出るかもしんないからね、今のうちに行ってこう。ねえ、馬ちゃん結構サバサだもんね。もう1年間切ってなかったからね、アトピーで。そうだよね。じゃあ頑張って明日トリミング行ってきてね。行ってらっしゃい、気をつけてね。ドリちゃんと一緒だから。あ、ドリちゃんと2人で行ってきな。ドリちゃんもいるから大丈夫だから。大丈夫だね、知ってるね。怖がりな馬ちゃんだけど頑張るんよ。馬ちゃん頑張るんよ。馬ちゃん不安そうな顔してない。馬ちゃん、分かった、トリミング行くって分かったの。頑張ろうね、頑張ってくるんよ。どんなああいう馬ちゃんになるかね。Thank you.